1番乗り場大阪難波行き19が6両編成で参ります。まもなく大阪上本町です。地下鉄谷の線はお乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。新婚キラシラと都ホテル大阪へはこの駅でお乗りください。雨の春活性は近鉄バスにお乗り換えです。扉の扉が開きます。ご注意ください。大阪上本町です。忘れ物のないようご注意ください。いらっしゃいます。ご注意ください。次は日本橋です。地下鉄堺水線はお乗り換えです。この電車は10両編成ですが、途中の表先で後ろの4両切り離します。神戸三宮方面お越しのお客様は前の6両にご乗車ください。日本橋です。地下鉄堺筋線はお乗り換えです。忘れ物のないようご注意ください。左の扉が開きます。ご注意ください。日本橋です。お忘れ物のないようご注意ください。いらっしゃいます。ご注意ください。
ご乗車ありがとうございました。まもなく大阪難波に到着します。地下鉄線中井電車はお乗り換えです。お乗りをご注意ください。この電車は新宿発神戸三宮駅ゆっくりです。隣の扉が開きます。ご注意ください。近鉄をご利用いただきありがとうございました。まもなく大阪難波です。出るかどうか。後ろだった。それでね。大阪難波です。大阪難波です。忘れ物のないようご注意ください。神戸三宮駅快速急行です。乗車させてください。お待たせしました。神戸三宮駅快速急行です。次は桜川です。桜川です。右側の扉が開きます。ご注意ください。この電車は神戸三宮駅快速急行です。扉閉まります。
あれ見たら8000いくら分。これ見たらこれで。それでその意外と。全然見てた時に気づかないから。エプロンなければバスタブでも巻いとけばいい。それの方が腰ダメです。扉が閉まります。扉が閉まります。ちゃんとした姿勢でしないと、これから出したね、頑張ってるね。毎日見てるよ。いや、まだわかんないけど、毎日見てる、出てるとか。土曜日、そう、今日もあるんだよね。なんか選手は見てないからやった。3時かな。ご利用の方はご理解ください。通常です。地下鉄中央線ご利用の方はご理解ください。出口は右側です。通常です。忙しくしてる。あんたがまた来るの？家に来るのかしら。面白い。扉が閉まります。お母さんばっかり。私のこと何かわかんないよ。楽しみや。なんかしないよ。誰かにお兄さんに聞いて、教えてほしいで、どこに入ってるのか、かもしれない。JR 環状線、夢崎線ご利用の方はご理解ください。この電車は神戸三宮駅快速傾向です。西九条の次は尼崎に停まります。なお、この電車は尼崎線の後ろ4両付きです。乗り換え案内です。左橋から大門までの各駅へお越しの方は、この電車の後から参ります。各駅停車尼崎駅に乗り換えください。JR 環状線、夢崎線ご利用の方は乗り換えください。西九条出ますと、次は尼崎に止まります。出口は左側に変わります。西九条です。また料理作るの？料理作るの？
そのレシピを土曜日の話でしょ。土曜日の話でしょ。今度料理かな。西九条です。車内に忘れ物ないようお降りください。前の蓋に続いてお降りください。次は尼崎に止まります。まもなく扉が閉まります。扉が閉まります。この帽子かぶって。その帽子かぶって。これかぶってからだからかぶりながら。何かぶって。テレビで言ってたよ。ハワイのあれでバランスがあって60万しか残ってない。80万かかった。次は尼崎に止まる。どの梅の方面をお越しの方を乗り換えください。この電車は神戸三宮に快速傾向です。尼崎の次は横浜に止まります。この電車は次の尼崎で後ろ4両振り離しいたします。向こう側、甲子園、今津、西宮、芦屋、魚崎、三宮方面をお越しの方は前の6両にご乗車ください。こ
入っていかないから。ちょっとマニアな。一周回ったから広いですね。これちょっとお弁当食べてたから。あそこのほら、お金やけどお金。ありますあります。じゃなかったね、向こうは。じゃあれ露天風呂やん。まもなくアマゾンシティを乗り換え案内です。高速神戸行き各駅停車ご利用の方は左側5番線に参ります電車に乗り換えください。野田梅田方面をお越しの方、2番線に回ります。この電車は神戸三宮駅快速急行です。天ヶ崎を出ますと次は向こう側に参ります。出口は左側です。車内に忘れ物ないようご注意ください。なおこの電車は当駅で後ろ4両引き安心。横川甲子園、今、西宮、芦屋、魚崎、三宮方面お越しの方は前の6両にご乗車ください。土日はあってんですよ、紅葉とや。これは食べていいの？そうそう、橋越えて、あった、山に。お風呂入って。痛かったかな。それしないで何人かいて、できたらね、ぐっとしたもんだ。今の広い。あれなの？行ったことあります。ロックベイがあるじゃん。で途中でな、歩いたからカーブイルな、ちょっと歩いたらな、ロックベイがあって言ったんだけど、そこ行けへんじゃない。天気悪かったらな、こっち行ってもいいかなと思って。天気いいもん。あ、今日行かないわ。そうじゃん。長崎です。車内に忘れ物ないようお降りください。この電車は神戸三宮駅快速急行です。次は向こう側に止まります。この電車はただいまより後ろ4両の宮橋に入ってください。発車まで4分ほどお待ちください。広いね。横にこうでだから山のメモリがあるからいいね。勝手で曲がれて。左がもう三角でも置いたり。あれでも星か、4時間あったな。結構距離あるね。だから現在が何歩か超えて山本おりんやんか。だから私らは300、400やな。やっぱり経済界が頭でもバカにしとって。しんどくはなかったよ。え？しんどくはなかった。5時間もだったわ。ただ今がな、持つとこがない。でも何でもこう超えてるやん。最後でも時間なかったわ。メールあ、そうか、山本とかで見える。下のホテルだから降りるまでね。で、金額のとこ行くか、お金払って中入って行くか、ちょっと商店街に乗って。
次は向こう側に止まります。神戸三宮駅快速急行扉閉まります。ご注意ください。扉が閉まります。扉にご注意ください。向川線ご利用の方は乗り換えください。向こう側を出ますと次は甲子園に停まります。出口は左側です。向こう側です。車内に忘れ物ないようお降りください。次は甲子園に停まります。まもなく扉が閉まります。閉まります。でもこんな大きいもんな。大きいでも。宝塚前にあるらしい。阪神バスご利用の方は乗り換えください。本線の次は2番に停まります。次
に乗り、病院で言われてそれを出口が左側です。保険できる。ご安心を。ネット見たら、割と有名な先生おると思うと、それを、そういうの専門作業とかあるのに、そういう先生当たれば、そうですよね、わかる。でも、すっごいやって辛抱できるから。ご安心。車内に忘れ物ないようお降りください。次は今津に止まります。扉が閉まります。扉が閉まります。他で無理して長いよね。出たってない。事故って言ったら、お母さんとこ家行くとか、今日は行くねとか今までね。近いけどな。でも遠いね。長い。お母さんと見せちゃいけない。5階の上にいる1階建ての5階にいる次は今津、阪急線ご利用の方はお理解ください。今津の次は西宮に止まります。次は西宮に停まります。まもなく扉が閉まります。扉が閉まります。すごいあるんちゃうけどないってやつ。家買うとから考えたかんの。いろんなな。いろんなでもね嫌でってな。採用で嫌でってそこ決めて。だからいろんな。エレベーターでもついてるところ5階なので。親の近所で兄弟の人ないいろんなこと考えてるから。仕事場とな。前は5階やな。前は5階。次は西宮。乗り換え案内いたします。三河県元町、神戸、明石、電車方面をご利用の方は後から参りますが、通常にご理解ください。安心バスご利用の方はご理解ください。西宮のバスは芦屋に止まります。各駅停車ご利用の方は左側4番線停車中の電車にご理解ください。安心バスご利用の方はご理解ください。西宮を出ますと次は石焼に止まります。出口は左側です。車内にお忘れ物ないようご注意ください。西宮です。西宮。なんでその弟さんと梶原さんはお父さんは一緒なの？お父さんいないですよ。お母さんがなんか知ってるからな。すごい心配されたら店員さん
しいからバサモタ。え？なんでやろ？なんでなんやろ？ね。めっちゃスタンドで。今好きやな。あれ？ここ大丈夫。芦屋です。次は大崎に停まります。扉が閉まります。扉が閉まります。次は魚崎です。特攻ライナーご利用の川のお入りください。魚崎の次は終着神戸三宮です。
終着神戸出口が左側です。追いかけ星のタワー後から参ります。直通特急にお乗せください。魚崎です。魚崎です。次は終着神戸三宮です。なんか持っている？持っているよ。扉が閉まります。次は三宮終着神戸三宮です。ポートライナー地下鉄新急行 JR 神戸線不要の川乗り換えください。この電車は次の神戸三宮止まりです。車内にお忘れ物ないようご注意ください。
でも旅のうち8分はね、一つの村もあるよね。